はい、次は田中深井徳です。グレードを連れてくる田中が、4広、5広、6広という深井徳の場合です。田中、まあ、深井徳は BB とか DB とかで仕掛けを入れていくんですけども、で仕掛けを入れていて、どの棚で餌を取ってくるかとか、餌を取ってくる棚前後で調整しながら、やっていきます。クイがいいときはもうそれで棚が手を釣れたりするんですけども、クイが悪いときは排水にガンダム打ったら食わないとかっていう場合は、こういう0とか00の浮きで、浮き手目を打ったり打たなかったりっていう釣り方で釣っていくと、まあ割と食い込んで、ブレが打ったりします。今どうしても馴染まないときは水中機使ったりとかすると馴染みやすさせやすいかなと思います。